英検準一級の戦略と勉強法、一番大事なのがぶっちゃけ採点は甘い、分かればパッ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 と解いていけるわけですから、設問が書いてないっていうのが英検の特徴なんですね。これが一番難しいです。これが簡単です。さて始まりました、もてチャンネル。さあ今回はですね、英検準一級の戦略と勉強法について話していきたいかなと思います。はい、この動画見てる人はね、英検準一級も近いんじゃないかと思いますんで、もう売り切れで手に入らない英検準一級のワークブック改訂されるまで、まあ、おそらく相当時間かかってしまうので、この動画で勉強していってください。はい、まずですね、とにもかくにも一番大事なのがライティング。もう絶対ライティングの勉強するっていうのが欠かせません。なんでかっていうとですね、英検は全ての技能が同じ配点です。ですから、リーディングだったら41問、リスニングだったら29問、こんなにたくさん問題解くのに対して、ライティングはたったの1問ですから、たったの1問で同じ点数、そりゃライティングやるしかないでしょう。次に重視したいのはスピーキング、面接ですけど、まあ5問しかないですからね。ただ一次試験ではね、ない人も多いと思いますので、二次試験対策したいっていう人はぜひとも面接対策の動画出てますので、こちら見てください。なんで今回は一次試験の対策について話していきます。まずはとにかくライティングの勉強することが大事です。で、125から155でライティングは書くんですけど、とにかくまず型が大事なんですよ。もう構成がめちゃめちゃ大事なんです。イントロがあって、理由1個目、2個目、そしてコンクルージョンっていう、これをやらなきゃいけません。もう絶対これ、この方が書けるか書けないかで全然点が違う。まあ、逆に言えばこれだけでも点がダンとくるわけですから、絶対学びましょう。まあ最初はもちろんね、 I think とか I do not think みたいなので書けばいいわけです。 I agree, I disagree でもいいですよ。でその後に I have two reasons to support my opinion みたいなのがあれば、さらに長くなりますね。でもってその後で first 1個目の理由あって、まあだって理由はそもそも書いてくれてるから、その中から選べばいいだけなんで、そんな難しくないです。まあできればね、3文ぐらい書ければいいんだけどね。こうこうこういう理由です、例えばこうこうこうでって言って、まあその例えの部分をね、2文書くとか、例えばこうこうこうです、だからこうこうこうなんですみたいなのね、3文ぐらい書けると理想です。まあその時ね、文と文とのつながりをちゃんと示すためにね、代名詞使うとか、接続副詞とかって言われるのを使えるといいですね。でその後で同じようにセカンドで2つ目の理由を言って、で具体例とか、だからこうですみたいなのが書けると理想ですね。で最後はだから、まあ therefore って言って、こうこうこうですっていうこともできるし、 considering the reasons mentioned above みたいな形で、上に述べられた理由を考慮するとなんていう風に書くこともできますね。でまあ最初の出だしの部分とイントロとコンクルージョンは言い換えればいいだけですから、はい、別の表現で書けば OK です。でアイディア出しなんですけど、まあ書いてくれてるじゃないですか、丸ついてこれですこれですみたいなんであるんですけど、まあ同じようなの使えるんですよ。てか同じようなのがしょっちゅう出てくるわけですね。まあ、いわゆるお金関係だったりとか、環境だったりとか、まあこれはぜひね、スピーキングの方の対策の、面接対策の動画見てほしいんですけど、どういう風に言えばいいかっていうのにもついて触れてありますので、それと連動してるんですよ。だから SCBT で受ける人、スピーキング同じ日ですから、ぜひともね、一緒に勉強してってほしいんですよ。アイデア出しの練習とか、アイデア出しの表現ですね。だからお金を節約できるよとか、お金がかかるよとか、時間を節約できるよ、時間がかかるよとか、健康にいいです、環境にいいですとかっていう表現を言えるように、It's good for the environment とかさ、そういう表現を使えるようにしておくと書けますから、たくさんね。まあ、難しい表現使った方がいいはいいんですけど、文法とかもね。でも、間違えるぐらいだったら、知らない表現使ってとか、自信ない表現使って間違えるくらいだったら、優しい表現で書いていった方がいいです。ぶっちゃけ、採点は甘い。かなり優しい表現で書いても、文法ミスがなかったら満点出たんで、だからそっちを重視かな。使える表現をとにかくストックしておくことが大事です。そうだ、間違えない表現、難しい表現を使うというよりは、確実にこの表現使っておけば間違えないっていうのをやっておいてください。でその後でちゃんと文法ミスね、自分で見直す時に見つけられるようにしておいてくださいね。主語と述語の一致できてるかとか、時制間違ってないか。で一番多いのは冠詞ですね。数えられる名詞に冠詞とか複数形の S ちゃんとついてますか？不可算名詞なのに S つけちゃってないですか？ここですね。英検準一級のライティングを添削してて多いのがこれです。で、リーディングとライティングは同じ時間内に行います。で、90分なんで、だからライティングを20分で終わらせることができれば、リーディングに70分かけられるし、リーディングを60分で終わらせることができれば、ライティングに30分時間かけられますから、ぜひとも自分はどっちで時間を稼げるかっていうのを知って臨んでください。
続いてリーディングです。まあ、単語問題っていうのがやっぱり稼げるところなんですよ。分からなければもう地獄ですけど、分かればパッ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 と解いていけるわけですから、一気に25問をねダダダダダダッと解いていけばいいわけですよ。まあ15分ぐらいとかって言われるけど、15分かけないで解いてほしいかな。本当知ってる人は10分とかでいっちゃおうからね。なんでまあパスタのね固定版が簡単になってしまったので、もうね新しく出た英単語の EX だったりとかアプリケーションのデータ端なんかで勉強するといいですね。長文中の空所補充問題、まあここは全部必ず文脈で解くってやつですね。まあ2セット6問で、まあ結構文章が長いんで時間はかかっちゃうと思うんですけど、まあ12分ぐらい、1問に対して2分で解けるといいなって感じですね。とにかく文脈が大事です。で最後は読解、3問付きが2台と4問付きが1台ですね。で合計10問で、まあ1問に対して2分とすると20分ですね。ただまあ大学入試とかでもうマーチレベルまで行ってるとかっていう人はですね、段落ごとに答えがあるので答え探しに行かなくていいので、すんなり終わっちゃう人も多いと思いますね。だきちんと読むレベルがいってる人、まあ公文とかの勉強したことないっていうんだったらちゃんとやらなきゃいけないですけど、ただそれがちゃんと終わってる人にとっては優しいです。だからやっぱりリーディングが取り物、やっぱり読解が取り物です。続いてリスニングですね。やっぱりね先読みが大変なんですけど、もうやっぱ特徴として設問が書いてないっていうのが英検の特徴なんですね。選択肢を見てどういう問題が来るかっていうのを把握します。でたくさん過去問やってください。そうすると同じパターン何回も出てますから。まず最初が会話ですね。まあこれが簡単なやつです。聞いて4つの選択肢から1個選ぶやつですね。でそれが12問あります。まあいつも言うんですが、場面をちゃんとね思い浮かべられるようになることが大事で、パート2、これが一番難しいです。まあレベルで言うところの全体のこの英検準1級を通して最も高いのがこの設問です。6つの音声が流れて、まあ1人が喋ってるんですけど、1つの音声に2問問題がついてるんですよね。だから厄介。そしてアナウンスだったりとか結構講義系とか出てくるので、こうなると解けないっていう人が続出します。まあぶっちゃけもう取れないんだったら2つのうち1個は取ってねって感じですね。まあ大体前半部分に1問目の回答根拠、後半部分に2問目の回答根拠が出てきますんで、まあぜひともね先読みしてなんとか食らいついてほしいところではあります。まあ同じようにね場面をきちんと思い浮かべられる力が必要ですが、まあやっぱりリスニング力がもう全体として基礎のリスニング力がついてないと、そもそも状況が思い浮かべられないって人が多いので厄介なとこではあるんですよね。特に固有名詞とかも聞き分けられない、ね、専門用語出てくることあるんで、その辺が厄介ですね。続いてリアルライフ、これが簡単です。もうトイックに比べればめちゃめちゃ楽勝。書かれている情報と音声聞いてその情報を照らし合わせて答えを出すんですが、設問も書いてあるんですよこのパートは。なので設問選択肢、そして読む文章を早く読むことができればめちゃめちゃ簡単に答えが出せます。ここは全問正解をする人も多いのでパターンをちゃんと押さえておきましょう。そうすれば取れますから、勉強していくときに。リスニング力はきちんと上げなきゃいけないです。上げなきゃいけないんだけれども、ちゃんとパターンだったり先読みの仕方を学んでいくっていうのが大事になりますから、そういった勉強していってくださいね。でなるべく過去問は手に入れていてください。英検って過去9回分しか最高でも出せないので、本としてはだからそれより前のものっていうのも絶版になっているものを手に入れなきゃいけないので、まあ学校だったりね古本屋だったりで、ね、なるべく頑張って昔のものも手に入れてください。はい、どうだったでしょうか。ぜひともこれをね役立てて試験に臨んでください。応援しますんで合格点取れるように頑張って。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.